はいどうも、ドレス YouTube チームでーす、はい、今回ね、9月末の発売になっておりますリールスタンドオリジン M、はい、こちらがね、新しく発売となりますのでよろしくお願いいたします。何が変わったのか分かりますか、皆さん。装着の仕方、いい感じになった、まあ、合ってるよね。合ってるというわけで、今日装着の仕方を実践してもらおうと思いまして、はい、そうなんですよ。ここにね、はい、はい、ご用意させていただきました、はい。こんな感じになります。はい、こんな感じですね。はい、エギングする方とかね、エギってどうやって固定するか分かりますか？エギを固定する。はい、あの移動するときに。移動するときに。うん。なんか引っ掛けようか。うん。オリジン引っ掛けたら楽なんですよ、皆さん。はい、ここね、これね、ライン。はい、ちなみにミュウさん、このリール使ったことあるから。しかもこのくだり前も喋ってます。今回ね、オリジンの方なんですけども、カラーが全部で何色出ます、うんうん、はい、いっぱいですね。いっぱい出るんですよ。クリムゾンレッド、ターコイズブルー、ダークネイビー、オレンジゴールド、ガンメタ、チタンシルバー、グラファイトブラックという形の7色で色が出てきます。今回はね、キシャンの方はね、まずこのステラです、はい、で、ミュウさんの方にはイグジストの方でね、つけたいと思いますので、22の最新モデルを使わさせていただきますので、はい、皆さんご注目ください。キッシャンの方ステラなんで、まあ色が合ってそうな形でいくとガンメタかなと思います。ガンメタいきます。で、ミュウさんの方のイグジストに関してはもうこれは間違いなくチタンシルバーでしょ、はい、こちらの方で付けていきたいと思いますので、注目してください。はい、まあ左巻きということで、はい、ミュウさんをね、想定させていただいていきます、はい、では今からね、付け方をね、ご説明させていきますので一緒に付けていきましょう。はい、はい、まずね、中にどういったものが入ってるかのご説明させていただきます、はい、一つがまず本体、うん、もちろんこのオリジンエボの本体が入ってます。あとゴムのリングが入ってるんですよ、うんうん、で太いリングが2種類大小全部で4つ入ってますので、はい、であの使用用途に関しましては今からご説明させていただきますのでよろしくお願いします、はいはい、では、まずつけるサインなんですけども、どこにつけるんですか？オリジンはここです。あ、そこですね、はい、合ってます。ここですよ皆さん、ハンドルの反対側ね、うん、ハンドルのね、反対側に関してはキャップが絶対ついてるんですよ、はい、でまずこのキャップを外します。はい、はい、最大のここで注意点を申し上げます。このオリジンをつける際は必ず家でやってください。海でやらないでください。このキャップ絶対になくします。もしくは海に落とします。ですので家でやってください。もうあの安心しながらやってください。はい、それでなくさないので、はい、これ外すとね、島野さんにはついてないんですけど、ダイワさんにはね、あの一応防水キャップって、ね、ゴムがついてる場合があるんですよ、はい、このゴムがついてる場合はゴムをハンドル側の方に移動させてください。オリジン側ではなくてハンドル側の方に移動させていただくとスムーズにつけれますので、でですね、まずこう外していただいてリールは一旦置きます。でまずオリジンを出してください。本体ですね、じゃん。使うのはこの大きなゴムのリングと中って書いてあるこのね、真ん中の大きさのリングを使います。まずこのスカート部分、このスカート部分ね、ここを外してもらいたいと思います。でくるくる回してもらうと外れるんですよ。外れました。はい、はい、ここのね、上側ね、この上側にこの中ぐらいの折りを入れていただくか、もしくはこの太めの折りを入れていただいても結構です。調整がね、したいなとかギリギリ面に合わせたいなって方でいろいろ調整をできるようにしてるんですけども、今回に関しては、まず一番簡単な例で申し上げたいと思います。まずここにね、中型のこの中のリングをはめていきます、はい、ではめていただきますと、またスカートを戻してください。これ入ってるの？もう今入ってる。ここで一旦当て込んでください。こんな感じでつけていってください。で、つけていくとボディに当たるんですよ。ボディ、うん、ボディに当たっちゃうとね、これ干渉しちゃうので、そう、ギアを押したりとかしちゃうので、はい、この場合は当たった瞬間もう外してください、はい、無理にねじ込まないでください、うん、ねじ込んじゃうとリール側が傷んじゃいます、うん、で、外すと今度大きな方のリング、一番大きなリングをこのスカートを入れた上から入れていってください。はい、で、また同じように入れ込んでいってください。とテンションがかかると思うんですよ、ぐーっと。あー、いったいったいった、いきました。うん、皆さんね、これね、ちょっと見にくいんですけど、リールとオリジンの間に約1ミリから2ミリの隙間ができます。この隙間が空いていってほしいんですよ。
はいはいはい、はい、開いてないとボディに、ネジが当たってる可能性があるんです、この中のね、うんうん、ギアにこのオリジンが干渉してるケースがありますから、基本的にはこの1ミリから2ミリぐらいを開けていただくのを推奨してます。個体差があるんですね、うん、リールにも、うん、こうネジの切ってある枚数が若干違ったりします、はいはいはい、ので最後まで行っても当たらない、巻き心地が変わらないリールってあります。そういうリールをお持ちの方はピタッとくっつけたいんだよっていうお客様もおられると思うので、中のオーリングを使わずに入れていっていただいても構いません、はい、ですが一番最後につけた大きなオーリング、うん、こちらに関しては防水のパッキンの役割も持たせておりますので、中に海水が入りにくいような仕様にしていますので、必ず入れていただく方がいいと記者は推奨します。ただここも一緒なんですよね、ゴムを潰しながら、パッキンを潰しながら入れていきますので、力を入れればどんどん中に入るんですね、うんうん、ですがある程度のテンションがかかれば止まります。こっから無理に入れ込む必要はございません。これが基本的な付け方となりますので、あとはですね、チューのリングとあとダイヤのリングですね、先ほど見せましたダイヤのリングを逆転につけていただいたりとかすれば、もっと細かな微調整ができるようになってきますので、ただ一番推奨するのはもう中の方を先に入れて、台の方を後に入れて一緒に回し込むっていうのが一番簡単で、なおかつ一番安全な付け方、うん、なるほど、はい、最後になるんですけど、このねラインストッパー、うん、これね使ってるとね、どうしてもね外でね釣りってするのでね、紫外線に当たってボロボロになったりするんですよ、うんうんうん、で切れちゃったというお客さんも多いんですけど、今回に関してはこのラインストッパーのゴムの替え、はい、これね2つ入れてます、はい、これが切れた際は付け替えていただけるような形になってますので、ぜひともよろしくお願いします。皆さん今年ね、まあ、出るじゃないですか、うん、新しいオリジンエボがね、はいはいはい、皆さん何を使いますよ、何を使いますか。いやまあ新しいので、あ、買うんですか。買うんですか。はい、買ってください。はい、わかりました。プレゼント試合頑張って買いますよ。そんな高いルール買えないですけどね。プレゼントを希望してますよ。ほんまにプレゼントどうすんねん。まあいいですよ、ブルース宛てにお手紙とね、プレゼントをね送っていただければ、はい、僕はまあ責任を持ってミオさんの私はさせていただきます、はいはい、ではね、このね9月からねまたね新商品出たりとか、ね、はい、今イカの再生で、うん、でまたねシーバスなんかも始まってきます。外の部分ね釣りがしやすい気候にやっとなってきますのでね、皆さんこういった形でね自分の好きなカスタム、または便利性をねしっかり考えてドレスの方もカスタムパー作ってますので、ぜひともご検討していければと思います。では次の動画でまたお会いしましょう。また見てね。